はい、3月で11歳だもんね。11歳だからどうしてもそこそこ深夜になってますもんね。体重はなんとか朝ごはん食べてないんですよね、今日。今日食べてないだけど、なんと1食ぐらいありますね。はい、じゃあちょっと身体検査してからね、お預かりします。でこれが朝ごはんなんですね、25g。食べてるのがこれを2回食べてるんですかね。2回食べて、ささみが5グラム、5グラムを2回ぐらい。あ、ささみも食べてます。え、前これ30グラムが2回って書いてある。30減らして、ささみを2回食べてる。あ、そうですね、うん、ドライが25グラムが2回で、ささみが5グラムが2回。ささみは多いね、とても。ラムそうだけど、年齢ったらタンパク質とかなんかね、全然いいからね、毎日。で、ササミはとってもいいですよね。ただ、そう、まあ、心雑音はあるけど、レベルは低いしね。この子たちってさ、ちっちゃい子、チワワとか、トイプードルのちっちゃい子でさ、結構心雑音が10歳過ぎると聞こえてくるのが多いんだけど、年齢の割には少ないかもしれない。結構呼吸を合わせてるとかですね。ちょっとお散歩で苦しそうにはしてます。します。うん、ハッハッハッ、なんかこうすぐハッハッする、ハッハッしちゃうってなって、ほんとあのへっへっガンってならないですか。時々やるようになりましたね。時々やりますか。そのどうだ、温度差が激しい時とかそういう感じですかね。そうでもない、なんか、なんかこうちょっと興奮したりとか、ご飯前とかそうなの。目自体は綺麗なんですよ。ただ奥のレンズがね、ちょっとだけ白くなってきてる。これもまあおそらく老年性の発症なんでしょうかな。前に比べてなんかちょっと見るのが弱いんじゃないかなと思う時もあります。うん、暗い時が見えにくいね。なんか餌が落ちてるんだけど、なんかどこかわかんないっていう時ありますよ。うん、こういう時があって嗅覚も落ちてるんじゃないですかね。嗅覚してるのかな。そんなこともないな。なんか鶏肉用意し始めてわかるんで。あ、本当。なんでわかってるのかわかんないけど、動作でわかってるのかもしれないし。わかりました。うん、まあ、で、あのデンタルケアと訪問様と検査を終わってからやりますね。はい、じゃあこのままお預かりしますんで、夕方の、6時前後ぐらい、6時前後、はい、分かりました。はい、じゃあ1回目に入れてください。はい、お願いします。その本で見てもらってなかったら、まだ30分。